張りながらノロノロ歩くスーリアをカメラは捉えていました。分厚い毛に隠れ傷口こそ見えなかったものの負傷したことは確かです。スーリアに一体何があったのでしょうか。その答えはすぐに見つかりました。半身が大きくえぐれた沼アニの死体。スーリアはこの沼アニと激しく戦ったに違いありません。なんといっても獰猛な肉食のワニです。最後の力を振り絞ってスーリアの足に噛みついたのでしょう。